と思うと絶対できないんですよ。この俺の左右腰と、これは腰の話になるけど、右腰が右に、左腰が左にある限り腰は浮かない。ここで押してきたときに、ああ、そうすか、そうすか、そうすか、と。浮いたこの、そう、左腰が右腰を追い越すことを許さないと、この動きはできない。それは下を送ったことなのね。なんか、その、乱取りになったらね、みんな、俺で、わーな、できないんですよ。なんでかって言ったら、こう足をまあ、なんか回すにはへそが天井向いてな、まあ、真横より下向いたら絶対回らないから、上向かそうとするから余計こう釣り合って死んじゃうわけね、うん、だからここでそれをなるべく、あ、ちょっとなるべく取り払って、あ、まあ、あ、別にさ、もちろん足が戻るなら戻したらいいんだよ、だけど、あ、戻んねえと思ったら、パキンこうふっとこう左腰に右腰を追い越してさして、腰が下向けば、いや、そう、いや、いや、俺がこのままいれば嫌なんだけど、俺がここから動けば戻せるわけでしょ。だから、この、これが俺が、あ、もういいよ。あの、よく言ってる、この起きる動きも、左肩が右肩を追い越せば、あの、起きれるし、そうしないで、こうやってる人は、やられますよ、と。こう、追い越し、あの、下向くことですよね。とりあえず方便として。最終的にはもっとガード戻すから、戻るから。